岩手県2番手の都市は岩手2位から5位を決める。奥州市、一関市、花巻市、北上市。この動画では以下の総務省や経済産業省、農水省が公表しているデータを利用しています。前ページに記した公式データから導き出した対戦指標となる77項目は以下の通りです。岩手県といえば盛岡市の一極集中型の県なのは有名ですが、2位の都市は不明瞭だと思います。そこで今回は岩手県2位の都市力を持つ都市はどこなのかを実証していきます。論より証拠の10連戦で実力を検証していきます。1試合目。小売業従業員数は奥州市が多い。農業畜産は一関市が圧倒的。労働実現庁は一関市が長い。経常収支率は北上市。総面積は一関市が広い。ゴミの少なさは北上市。一関が快勝、2位は花巻。2試合目。経常収支率は北上市が優秀。小売業売り場面積は奥州市が広い。卸売業事業所数は奥州市。人口密度は北上市。将来負担率は北上市が優秀。小売業事業所数は一関市。北上が快勝、2位は奥州。3試合目。課税対象所得は奥州市が多い。加重地入間人口密度は北上市が圧倒的。労働実演庁は一関市。複合サービス業売上はデータ不足。情報通信業売上は一関市が北上より上。一般病院数は一関市。一関が快勝、2位は奥州。第3試合終了時点の順位。1位は勝ち点3、2位は勝ち点2、3位は勝ち点1。4位は勝ち点0で計算していきます。一関が好調な序盤戦。4試合目。推薦人口比は北上市。医師数は奥州市。と一関市。製造業有形固定資産は北上市。小売店数は一関市。建築物数は北上市が多い。15歳未満人口比は圧倒的に北上市。北上が勝利。2位は奥州。5試合目。製造業現金給与総額は北上市が圧倒的。全産業売上は北上市が圧倒的。農業産出額は一関市が圧倒的。製造品出荷額は北上市が強い。人口密度は北上市。不動産物品業売上も北上市。北上市が快勝、2位は奥州市。第5試合終了時点の順位。北上が首位浮上。一関と奥州が勝ち点1差で追う展開。花巻は完全に厳しいです。6試合目。不動産物品業売上は北上市が圧倒的。製造業アラフカ価値額は北上市が圧倒的。飲食店数は奥州市。インフラ業売上はデータ不足。実質交際比率は花巻市。15歳未満人口比は北上市が圧倒的。北上が圧勝、2位は奥州。第6試合終了時点の順位。北上が首位を固めています。2位を取りまくりの奥州が2位に浮上。7試合目。ゴミの少なさは北上。1万人あたりの医師数は北上が圧倒的。小売業年間商品販売額は奥州市が強い。製造業従業者数は北上市が圧倒的。卸売業従業員数は花巻が強い。15歳未満人口は奥州。北上が快勝、2位は奥州。第7試合終了時点の順位。北上、奥州、一関の差はまだ小さいですが、この先どうなるでしょうか。8試合目。一般診療所数は奥州。将来負担率は北上が強い。複合サービス業はデータ不足。卸売業年間商品販売額は北上の勝ち。大型小売店数は花巻。製造業原材料使用額は北上が強い。北上が快勝、2位は奥州。第8試合終了時点の順位。1位と2位、2位と3位の勝ち点差が4となり、勝負ありでしょうか。残り2試合。9試合目。製造業有形固定資産は北上が圧倒的。農業畜産は一関が圧倒的。不動産物品業売上は北上が圧倒的。建築物数は北上が強い。宿泊飲食業売上は花巻が圧倒的。経常収支率は北上が強い。北上が圧勝、2位は奥州。第9試合終了時点の順位。
全都市の全順位がここで確定しました。残り1試合、最終戦。推薦人口比は北上。ゴミのリサイクル率は北上が強い。製造品失格は北上が強い。1万人あたりの薬剤指数は花巻。農業講師は欧州市が多い。実質交際比率は花巻。北上が花巻に競り勝つ。全10試合の最終結果が出ました。北上市勝ち点25、欧州市勝ち点18、一関市勝ち点12、花巻市勝ち点6。8回1位の北上が圧倒的な強さで優勝。岩手県2番手都市は人口差を覆して北上なのは明白でしょう。欧州は1位はないものの、2位8回の圧倒的な2位力で余裕の2位。一ノ関は1位2回も3位6回など安定性にかけ3位。花巻は4位が最短6回で人口差を覆せず最下位でした。最後まで見ていただきありがとうございました。よろしければコメント、高評価、チャンネル登録などお願いいたします。